俺たちは東京観光して京都帰ります。もう会うこともないやろうし、一つ質問させてください。アキ君は銃の悪魔狙っとるって聞きました。本気で殺せるって思ってます？今回得意化を20人ほど殺したやつに君は負けてるのに、世界中の人間をうん百万人殺したやつには勝てるとでも？実は俺たちも銃の悪魔にめちゃくちゃにされた恨みで公安来ました。でも銃の悪魔を殺そうなんて思いませんよ。普通に考えれば無理ってわかりますもん。正直アキ君見てるとムカつくんですわ。弱いくせに漫画の主人公みたいな目標を掲げて、痛くてサブイボ立つわ。ほら立っとるやろ。立ってへんわ。俺の前でごちゃごちゃ言わないでくださいよ。あんたは黙って見てればいい。俺が負けて死んだその時に笑いに来てください。今自分が自分を見えなくなってるのは分かってます。でもじゃなきゃやってけないのも分かってるんです。ご指導ありがとうございました。アキ君、君のことムカつくけど応援しとくわ。最後にこの言葉を送る。得意化にはまともなやつはいないから気をつけな。